になってるからいいんですけど、なんか勝手に減ってってる、なんでだろうね。このままが人生は短いんだ、好きにさせろな。おめでとう、楽しみ。予想は唐揚げと牛すきだよ。唐揚げ鮭と牛すきの2種類だと思う、大体そう。どっちがいいんだろうね、こうやってさ、ここでさ分けてるかさ。あれ、こっちか。そう、研究生公演は大体そう、多分。なんかこれ長いね、ここだけ固まって長い。もう緊張してきた。アナはなんかまだね、実感が湧いてなくてちょっと怖いです。逆に緊張感がない。私は青春、青春、みんなも青春。自分で切ったの、でも自分で切らないと怖い。大人になんかこのままがいい、気にさせろよ。殺しはしんどい、殺しの練習をしすぎてね、故障やっちゃったんですよね。最近ずっとな伸ばしてたんですけど、公園で伸ばしてるとどうなるんだろうと思って、伸ばしてるとどうなんだろうと思って、今まで短い前日に切ってたから、公園少しみんなで大人になったね。よく言われます、よく言われます。昨日来てくれた方も、少し見ないのに大人になったねって言ってた。え、でも10期の中で多分誰よりも前髪いつも崩れてる。だいたいセンター脇だよね。なんでみんな逆にあんなに崩れないか本当に気になってるんだけどね。そうなんだよね。めちゃくちゃ伸びる。そうそう、切ったらすぐ生えてきちゃうから。どんなになんかなりたくない。固めても普通に取れる。ダメ、固めてるけど毎回。だからなんだ、あのさ、いつもさ、こっちを固めてる、固めてる、こうやって。あ、動きが激しいからか。なるほどね。こうやってやってんですよ、いつも。で、ここが編み込みで、なんかね、ここの毛を
肉まんありがとうございます。こうやって入れてんだけど、何なんだろうこれ。なんか本当はなんかこの伸びてる前髪伸ばしてるやつをなんかあのこのまんま動くと、で見れちゃう。毎回前髪は絶対綺麗なんだよ。これもなんか1回目の公演の時はこのまんま出たんですけど、本当はこれだから。だけどなんかこれがすごいこうやってかぶっちゃって顔が全然見えなくって、だからなんかこれだけを最近は中にもうほぼアーシャと変わんないようにぐらいになんかこれここら辺でピンで留めてもらってるんですよ。だけどなんだかんだ言って変わっちゃうよねっていうあれなんだけど、難しいよねやっぱり。なんだかんだ言って変わっちゃうよね。ハートありがとうございます。タコさんありがとうございます。そうそう、ね、ゲーセンって楽しいよね。味調べみたいなやつありがとうございます。そうそう、あとあれめっちゃ気になる、不思議な時のこの髪飾りになんか動きすぎると髪の毛がこうやって乗っちゃうんですよ。前回そうで、なんか途中でめっちゃ気になり始めて、わこれ絶対乗っとるって思って一回触ったら逆に多分ひどくなって、もう絶対触らんとこって思った。全然行ってないけど行きたい。たまにいますよね、あのこうやって乗ってる人。やっぱりやっちゃう。まあ別にいいんですけどね、激しく動いて。あ、確かに見えちゃう。ゲーセンおかしい。なんかあの上からボールが降ってくるゲームがあるんですよ。なんか自分が中に入ってなんかボールが降ってくるやつ、わかる？あのそれがすごい楽しくて、でマナーはなんか身長制限とかで頭がぶつかっちゃうからいつも中腰になりながらやってるんですけど、なんかゲーセンは UFO キャッチャーもめっちゃ好きだけど、あのあれがめっちゃ好き、なんかそういうゲーム系が最近すごい好きで、なんかおはようございます、今やってみてな、あーってやつなんですけど、キッズ用キッズ用、あとあのバスケのやつもめっちゃ面白い。ねえ、話すのよ。それがめっちゃ楽しいです。え、大須には確かなかった。大須はあのなんか無料でできるやつが好き。大須は大須のゲーセンは無料でなんかこうやって2つ押すやつがあって、2人で対決するやつなんですけど、どっちが多く押せるかっていうやつがめっちゃ好きで毎回やる。でも大須のあのゲーセンのあのアルコールはあんまり出なかった。なんか聞いてください、大須のゲーセンになんか絶対取れる UFO キャッチャーがあって、あなんだっけ、なんかもうアームにぬいぐるみが挟んであるんですよ、それにクッションみたいな挟んでやって、もうボタンを押したら確実に取れるっていうやつがあって、まあやらなかったんですけど、アナはなんか叩いたら落ちそうだなと思ってコンコンってやってみたけど落ちなかった。うん、クレーンゲーム面白いよね。あのなんかうん、そうそう、
やってないんですけどね。結構並んでた、なんかすごいね、なんかほぼ余り物みたいなやつだと思う。買うのとかある？え、でも普通に結構大きいやつが100円で取れるって考えたらすごい。GoTo イート使いたい。あのまだどこも行ってないけど使いたい。うん、絶対お得。うんね、気づいたらね、そのもの以上に使ってるっていうのが一番怖いですね。でもあるあるだと思う。ハーストありがとうございます。お値段以上ユッコキャちゃん。それな、それな、それな。たまにね、なんかずっと1000円ぐらいつあのやると移動しましょうかって言ってくれる人はいる。17時からですね。ゲーセンでもね、ゲーセンの本当に UFO キャッチャーめっちゃ好きだったけど、ゲーム系がめっちゃ面白くてハマってるね。ちなみにアナも1、2回で絶対諦める。なんちゃん不嫌なと予想。え、誰なんだろう。でもあんなの前回やったから違うんじゃないかな、わかんない。お楽しみですね、それは。パリピにならないね、ヤリラフィーにはならないよ。あのそう、アイスエアホッケー面白いよね。そういうあのモーリーファンタジーのマジで子供がやるやつがめっちゃ好き。火曜日の公演一番後ろの席に、おお、おめでとうございます。ぜひ振ってください。エアホッケーめっちゃ面白いよね、めっちゃ好き。普通に家に欲しい。メダルゲームはねあんまりハマらなかった。なんかあの遊園地みたいになんかののなんかお金入れたら動くなんかやつあるじゃないですか、あれもめっちゃ好き。ああ、おはようございます。じゃんじゃんじゃるるは誤称してないよ、多分眠ってる。眠ってますね。なあ、ポップコーンね、あれやめっちゃちっちゃい頃やってたけど最近やってないからやりたい。名古屋港水族館行ったことあります。別に秘密にしてるつもりは全くない。てかなんで知ってるんだ。ミレイちゃんとね映画に約束をしたんです。
もう冬眠してますね。名古屋ドームは先日お仕事で行かせていただきましたね。めっちゃ喜んだった。かわいい。なんか見たことない人でも泣けるみたいなの聞いたから、ということで今日はこの辺で終わりたいと思います。来てくださった1836人の方ありがとうございます。コメントしてくださった方ありがとうございました。ギフトと星投げてくださった方ありがとうございました。17時からぜひ見てください。またなー、バイバーイ。